おはようございます。株式会社 N サインの西森と申します。モーニングセミナーを参加者数2倍にする方法をね、お伝えしたいと思いますけど、Facebook をしてください。Facebook を週に3回は更新してください。倫理法人会のお話だけで3回は更新する。そうすると自然と、興味の持つ人は毎回見てくれます。Facebook をすることが一番の参加者数を増やす方法です。やってください。ありがとうございました。